過去の動画を振り返ってみたコーナー。本日の動画は翔平 TV 片通ない時代キャッチボールでガチ投げ、向こうズ第2回開催の合間でのキャッチボールをお届けします。翔平 TV と GG 五郎がお送りします。よろしく。はい、オープニングこんな感じですね。携帯で編集してますんで、ちょっと昔っぽいところありますけども。はい、こちら玉川緑地でやったキャッチボールですね。この時GG 五郎くんがですね、ピッチャーに挑戦したいということで、僕が直々に指導をしておりました。そして実際に強い球を投げて、彼にこれぐらい投げた方がいいよと伝えるためにちょっと強めに投げておりました。 GG 五郎くんもですね、それに負けずと、頑張って投げておりました。見ていただきたいと思います。カメラアングルがですね、ちょっと目線の方にあるんで、ちょっとリアルで見やすいかなと思います。五郎くんはですね、内野手なんでね、なかなかちょっと投球見た感じ、やっぱ野手投げだなっていう感じはします。しかしね、今現在はだいぶすごいいい球を投げているということで、ちょっとたまにはね、五郎くんと一緒に野球やりたいですけどね、なかなか機会がなくてですね。で、この時はですね、力の入れ方と開かないようにするということを伝えながら強く投げておりました。そしてここからですね、全力ストレート勝負ということで、五郎くんと僕ともに相手に全力で投げるという、全力で投げてビビらすということをしてました。これ距離的にはね、ピッチャーキャッチャーの距離より少し多分遠かったと思います。その距離でどう相手をビビらすかという、五郎くんも俺をビビらすために全力で投げております。しかしちょうどいい球がすぐ来るんですよね。で、僕はすごい濃紺だったんですよね。もういい球。で、一応ね、五郎くんにはね、後ろ自転車がいない時に投げろって言ったんですけどね。僕はこう見えてないんでね、五郎に任せておりました。もういいね。翔平手痛がっております。僕も負けずに五郎くんに何かね、感じ取ってほしいという思いから全力で投げております。いい球です。さあ、だいぶ力強く投げております。五郎くんもすごい楽しそうにねやっております。いい球投げてます。もう本当にこれがあるから今いい球投げれてるんじゃないかって勝手に思ってますけども、はい、これもねちゃんとね顔に向かって投げております。まあ、翔平 TV の取り方的にまだまだもっと速い球投げれるんだろうという感じの取り方ではありましたけども、この時五郎くんはね19歳かな、18歳か19歳だったと思います。どうですかね、もう五郎くんにね本当にいいピッチャーになってほしいと思って、実際に球を受けてもらって、なんかこう感じ取ってほしいという思いからね投げております。
まあ、今ではもうこんなボール投げれませんよ。もう肩がもう死んじゃって、本当にこの映像を見ながらちょっとの懐かしさはありますね。今のはクイックで投げました。もうなんか伝えてますね。ほら、最後の押しだ押しだっていう風に、最後の一押しだと言ってます。最後のリリースの瞬間、まだまだですね。今変化球投げましたね、こいつ。ちょっとふざけてます、ふざけてます。しかしいいチェンジアップです。しかしふざけています。なんだこれは、アングルは、これはなんだ今のは。今のは多分チェンジアップかなんかっすね、確かね。次なんだこのアングルは、ナックル。今すぐもっと低めに、今高いからね、ボールだねっていう話を。さあお手本ですかこれは。いいね。さあ少ししかありませんが、ピッチャー技術を伝えていこうと思いますというふうに書いてますね。ピッチング、変化球などなど質問がありましたらコメントくださいっていうふうに、この時も知識が何もないくせに書いてますね。恥ずかしいっすね。さあ翔平 TV が使っているグローブ、すげえ懐かしいグローブです。アディダスのグローブですね、という感じですね。この時向こうさん、大井くんと僕と横井くんの、そして太郎あげあげくんっていう YouTuber とも会いましたね。さあそして向こう図がありました。その翌日に五六にあったんですけど、その時に感想を聞いております。これも特に皆さん無視して構いません。無視したり、飛ばして構いません。よろしくお願いします。さあいかがだったでしょうか。このような感じですね。また動画出していきたいと思いますんで、チャンネル登録とコメント高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV T シャツオンラインショップで購入できます。女子プロ野球選手や野球人みんな着てます。Glorious life.